여러분, 안녕하세요. 재미코리아 한국어 교실입니다. 今回は漢字で学ぶ韓国語をご紹介いたします。突然ですが皆さん、韓国も昔漢字が使われてたって知ってましたか？その昔、日本と同様中国から漢字が伝わり、日本よりもはるか昔、紀元前2世紀頃から朝鮮半島では漢字が使われていたそうです。一方日本は5、6世紀、古墳時代から漢字が使われ始めたそうです。今回ご紹介する漢字は、村です。日本特有の読み方、訓読みは、村というのに対し、朝鮮固有の単語、固有語は、マウルと言います。一方、中国の漢字に基づく日本語の音読みは、ソンに対し、韓国語の漢字語は、チョンと言います。ソン、チョンで学習していきましょう。では、村の漢字が入った単語を考えてみましょう。村民、村長、農村、漁村などの単語があります。村の漢字の韓国語はチョンなので、あとは残りの漢字の韓国語がわかれば単語を完成させることができます。村民の民の漢字は民なので、村民はチョン民となります。では皆さん、3回続けて言ってみましょう。チョン民、チョン民、チョン民。そして、村長の長の漢字は、ジャンなので、村長は、チョンジャンとなります。では皆さん、3回続けて言ってみましょう。チョンジャン、チョンジャン、チョンジャン。そして、農村の農の漢字は、ノンなので、農村は、ノンチョンとなります。では皆さん、3回続けて言ってみましょう。ノンチョン、ノンチョン、ノンチョン。そして、漁村の漁の漢字は、おなので、漁村は、おちょんとなります。では皆さん、3回続けて言ってみましょう。おちょん、おちょん、おちょん。中級以上の方はしりとり、くんまりっきをやってみましょう。最初、日本語の漢字でしりとりを考えます。村民、民心、心身、身体、体型、形式と考えたとします。漢字が同じであれば、韓国語も同じなので、該当する韓国語を当てはめていきましょう。チョンミン、民心、心身、신체、체형、형식。このように
日本人の特性を生かして芋づる式に単語を増やしましょう。今回のレッスンはここまで。最後にいいねとチャンネル登録を。잘 부탁드립니다。チェミコリアン韓国語教室でした。